です。アリアです。今日の企画は歌詞乗っ取りゲームです。イエーイ。ルール説明も難しいので一回ちょっと試しにやってみます。じゃあじゃんけんで勝った人からやっていきましょう。最初はグじゃんけんぽい。アリコでしょ。最初はグじゃんけんぽい。アリコでしょ。え、何にしようかな。じゃあダーリン、ダーリン歌います。ねえダーリン、ねえダーリン、またテレビつけっぱなし、もう誰が忘れたかしすやすや、どんな夢見てるの。ねえダーリン、脱ぎっぱなし、靴下も裏返しで、もう誰が片付けるの。ちょっと曲変えるな。え、待って全然歌詞乗っ取れない。じゃあ星野源の恋から始めます。ね、最初やって、最初。え、最初やって。いい隣の街がくれたら色めき、風たちは運ぶわ、カラスとひ、あ、カラスなんで泣くの。カラスの勝手でしょ。あ、黒いのがカラス。まあこんな感じで同じ歌詞を見つけて曲をつなげていくゲームです。ではやっていきましょう。せーの、どうぞ。いつか私は歌を歌うっていうめっちゃそう音域が激しいやつを歌っていきます。頑張れ。いつか私歌を歌うのよ、幸せな人にしか歌えない、歌を歌おう。待って、思い出してるから。悲しい言葉が膝を砕いても、倒れても、金の鎖を海に投げた。海な、間違えたって。海の声が聞きたくて、風の声に耳すませ、海の声よ。風の声に聞こえてた。全然わかんない、どうしよう。なんでなんでなんで。待って、ごめん。あの、なんだっけ、ろう人形の館がララなってたから、ろう人形の館わかる。でもこれ撮ったらみんな弾いちゃうからね。そんな歌なの。いつか私歌を歌うのよ、幸せな人にしか歌えない、歌を歌おう。悲しい言葉が、悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、そのすべてを愛してたあなたと共に、胸に残る胸の中にあるいつか見えなくなるもの、恋をしたのあなたの頬の香り、夫を越えてゆけ、二人を越えてゆけ、一人を、一人じゃないそばにいるよ、どんな時も強くなれる、離さないよ、追いかけないよ、未来、未来たちと、ただ懐かしいものは好きじゃない、夢見ていた未来たちを、同じ景色を見て、同じ人愛してる、の響きだけで強くなれる気がしたよ、ささやかな知らないと難しいね。え、でも楽しかった。楽しかった。カラスできなくした。この動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。